ちょこっとアウトビアンキです。ですね、パラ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 、ツーストのような金属音がしてたのは、やっぱしこれでした。外して走ったら、ものすごい音が静かになりました。で、マフラーもね、一回全部ばらして、組み直したんでね、なおさらっていう感じがあったんですけども、すごい全体的に静かになりました。すごい、もう、年なのかな、あんまりうるさい音も、もう、しんどいんでね、静かな音の方が、個人的には好きです。もう、これがパラパラ。どっかに当たってたというより、もう、こう震えて、それがなんか共鳴してたような感じでした。以上です。